Thank you.
見学センターのホームページと JR 東海さんのホームページで試乗会 の抽選のご案内がいつもあるんですね。なので、ね、本当にそれをチェックしていただく形でしかちょっとわからないような形なんですね。なので本当にホームページをこう随時確認していただくような感じで、もし出ましたらそこから応募していただいて当たった方が乗れるような形になりますので、はい。登山客が目指します。